はい、今回もですね、カタールワールドカップに出てるんじゃないですか、確か。アルゼンチン代表の左サイドバックとして。タグリアフィコ。めちゃめちゃ名前言いにくいよ、この選手。タグリアフィコ。言いにくいわ。もう30か。身長172。そうやね、なんかすごい細身やった気がすんね。まあ多分前回のワールドカップも出てたんかな。多分 WCCF のアヤックスのカードにもあるんですけど、それはまあ持ってないんでね。まあ別にどっちでもいいんですけど、フッティスタで。まあね、アヤックスでプレイして今どこいんやろ。なんかフランスでプレイしてるよな。まあ結局なんかビッグクラブからオファーがなくてね。そこまでの選手じゃないんで。まあ、なんていうかな、安定感はあるかなっていうぐらいの選手ですけど、アルゼンチン氏には珍しくね。まあでも逆に言うと爆発力がないかなという選手なんで、なかなか買い手がつかなかったんでしょうけど、どこだ、リオンやったかな、とかフランスでプレーしてると思うんですよね。で、今大会も、ね、アルゼンチン代表のスタメンで出てたんですけども、やっぱね、爆発力がなくて、あいつに変えられましたね。マルコス・アクーニャ。あの、セビージャにいるやつね。この前多分カード紹介したと思うんですけど。まあ、あっちの方がね、まあ安定感はないですけど、爆発力あるんでね、エネルギッシュなんで。まあ、このタグリアフィコが、なかなかね、ポジション奪われてしまったという感じだと思うんですけども。まあでもね、この前の試合、最後の試合も途中から出てきてたんちゃうかな。マルコス・アクーニャやっぱり爆発力あるんですけどね、やっぱりエネルギーというかスタミナがそこまでなさそうな気がするし、サイドバックはね、やっぱりもう行って帰って何往復もしないといけないんで、多分ね、そのエネルギーはあのマルコス・アクーニャにはないんでね、後半途中から出てきてましたけど、まあ決勝トーナメントも多分ね、タグリアフィコ、ベンチかなという感じがしますね。もう少しなんかね、武器があればね、スピードがあるとか、クロスがうまいとか、なんか多分全部そこそこな気がするの普通なんですよね。逆に言うと他にタレントおらんのみたいなアルゼンチンも。まあアルゼンチンも言うて小国ですからね、そんな次から次へと出てこないですよね、スターがね。まあまあ、そんな感じでね、でもアルゼンチンもあのベスト16行きましたから、いよいよね、正念場でここからがね、メッシがまだ見れるっていうね、もう負けた瞬間に引退ですからね、メッシ。次どこでやったっけ、アルゼンチンどこや、あ、オーストラリアか。うわ、クセモンやな。まあ、順当にいけば勝つと思うけど、オーストラリアわからんよ、これ、クセモンは。やっぱフィジカルはね、明らかに、あの、オーストラリアの上やからね。まあ、楽しみやね。